29年ぶりに再結成した4人組バンド男組の前田光陽が自身のインスタグラムを更新し、妻で漫才コンビ海原やすよ智子の海原智子と夫婦一緒に写る集合ショットを公開した。男組は15日に復帰後初ライブ男組1998第1章を開催。前田は16日の投稿で、昨日は大阪から海原やすよ智子様もご来場くださいましたとメンバーの成田昌司、高橋和也、岡本健一と海原やすよ智子の2人との集合ショットなどを掲載した。この投稿に海原やすよから、最高でした、今日も頑張ってくださいとコメントが寄せられた。男組は成田、高橋、岡本、前田からなる元ジャニーズ事務所所属の4人組。1988年にシングル「デイブレイク」でデビューし、同年 NHK 紅白歌合戦に初出場。89年に東京ドームでコンサートを開催した。今年29年ぶりに再結成した。前田と智子は2006年に結婚した。